夢ラジオ第225回、今日は平成29年2月22日水曜日です。時刻は午後12時半、お昼の12時半です。横浜、港北、曇っています。丹沢も富士も今日は見えませんね。マンションの前の森、今日は通りも人通りも少なく、ちょっと気温も寒いですね。昨日までなんか春みたいな陽気でしたが、少し冬に戻りました。2月下旬です。245回目の夢ラジオ。今回は世界大恐慌を取り上げます。世界大恐慌ですね。1929年に起きました。ニューヨークのマーケットが暴落したんですけど、それを世界と呼ぶこと自体、当時もニューヨーク市場が世界の中心になっていたんです。それは2017年の今も変わりませんね。ただし、マーケットには上下がつきもので、ですが大恐慌と呼ばれるのはこの時だけですね。というより恐慌という呼び名も普通使わず、景気後退という言い方です。大抵は英語では恐慌のことをデプレッションと言い、ザをつけ大文字にしてザ・デプレッションとやれば、この1929年の大恐慌のことを指します。で、そうでなく、例えばね、日本なんか、まあ、景気良くないなんていう言い方しますね。円高で景気が悪くなりました。これは景気後退なんですよ。英語でもリセッションというふうに変わります。そして何度も言いますが、ディプレッションという言葉を経済に使うことはよほどで、そしてさっきの大文字にしてしまえば歴史用語になってしまう、そういうことです。ではその通常の景気後退、リセッションと違うデプレッションってどんなイメージかっていうと、やはり街に失業者が溢れてるとかね、あるいはどこかの公園で炊き出しが行われているとか、まあそういうのを指すというふうに思うべきです。失業率ももう例えば20%超えて30%、40%ぐらいまで上がるとか、そういう状況ですね。そうすると、例えば今の日本なんか景気悪いとかたまに言うことあったとしても、失業率は例えば3%いくかいかないかですね、ものすごく低いわけですよ。こういう状況をディプレッションとは呼ばないし、というよりリセッションとも言っていいかどうか、こんな感じです。ということは、そのね、1929年のディプレッションというものをそう呼ぶってことは、当時街に失業者あふれそうなんですよ。失業率も上がりました。株価が暴落しましたね。2分の1になり、3分の1になり。しかも一気に2分の1になったり、一気に3分の1になったりはせず、だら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 下がって、そんな風になりますから。まあ、1929年に起きたとはいうものの、1930年、1930年、1931年みたいに、その後2、3年ずっと続き、だから、大恐慌になったんです。
たった1日とかたった1ヶ月くらいのものではなかったんですね。1920年代の一番最後の年に起きたこの大恐慌ですが、20年代振り返ってみればね、この20年代が、アメリカにとっての一つ黄金時代だったんですよ。アメリカには黄金時代、戦後にも訪れますから この20年代のそれをなんかアメリカの絶頂と呼ぶにしては、だけど、楽しい時代ではあったんですね。20年代は浮かれた時代っていうんでしょうか。1918年に第一次世界大戦が終わって、1919年にベルサイユ条約だけど、アメリカはね、何にも戦争の影響を受けなかったどころか、むしろヨーロッパに物を売って儲けたわけですね。そしてヨーロッパに物を売って儲けたという点で、日本も第一次世界大戦はそうでしたが、その後戦争が終わった後、特需がなくなってバタバタ倒産しましたね。例えばスズキ商店なんか典型的ですよ。ところがアメリカには、何と言いましょうか、当時すでに国内の消費産業というのが大きくあって、国内の消費マーケットですね、それが大きくあって、別にヨーロッパに売れなくなったからガタみたいな、そういうふうにならず、むしろその大戦景気で弾みがついたものに、むしろ拍車がかかったのが1920年代アメリカね。ですから20年代の経済の状況はっていうと、アメリカ一人勝ち、よそ全部ダメ、こんな感じなんですよ。アメリカ一人勝ち、よそ全部ダメと。ヨーロッパが大戦の傷跡でダメなのは分かりますが、日本みたいにね、とりあえず戦争中はアメリカと同じように儲けた国も、やっぱり国内に自力なく消費マーケットが大きくない場合、売れなくなったらアウトという、結局輸出頼みでしたみたいな。ですから話が少しずれますが、本当にね、国民経済を強靭にしたいと思ったら、国内の消費マーケットをしっかり整備することです。そして輸出に頼らない、極力ね、極力輸出に頼らない、そういう経済を作ること、これです。そして今も、実はね、今平成29年の今もアメリカは GDP の7割が消費です。アメリカの GDP の7割が消費です。そして日本も GDP の6割が消費です。やっぱこうあるべきなんですね。6割、7割が国内消費。ってことは今、日本の根本的なその経済状況ってのは悪くはないんですよ。国内に6割もの消費マーケットがある。言い方を変えれば、日本って人が言うほどね、あれ学校で教わるほど輸出に頼ってはいません。実は加工貿易なんて言い方も習いますが、それほど頼ってもいないんですね。実は日本はドイツとかお隣の韓国とかなんか典型的ですが、よっぽど輸出依存の国です。 GDP における国内消費の割合をちょっと各国別で調べてみればすぐにわかることですね。ともかく、その20年代のアメリカに話を戻しますと、当時すでに国内の消費マーケットがあったということで、大戦がね、終わってもそれほど失速しないどころか、もっとこう加速したんですよ。ニューヨークの株価はどんどんその10年間で上がりましたね。ちょうど大企業、今で言う大企業、あるいは大量生産、こういうものが軌道に乗り始めた時期でもあり、そういう株価
失礼しました。そういう会社が上場して株式をマーケットで発行し始めましたから、勢いのある市場、上がって当然みたいな。例えば、電話の会社。例えば、鉄鋼の会社。例えば、自動車の会社。例えば、鉄道の会社。もうこれらは、もうアメリカの未来そのもので、これからどんどん大きくなるんだと。そしてその会社が大きくなるに従って、その株価も上昇するんだと。2倍、3倍になっていくような株価も、株もいっぱいあって、基本的に右肩上がりだったんですね。そりゃあ人は買いますよ、株を。しかも、当時、信用取引っていうね、今でいう信用取引っていう、そういう制度ではなかったんですが、ブローカーという言い方をしてね、これ仲介人という意味ですね、ブローカーからお金を借りるという、そういう制度があったんですよ。ブローカーからお金を借りる。つまり、結局やってることは今の信用取引と一緒なんですが、今自分に1000万しかないと。儲かって倍になっても2000万になるだけだと。ところが、そのね、1000万を担保にしてブローカーから5000万借りましたと。5000万とか4000万借りて、合わせて5000万の取引をしましたと。で、株が2倍になりました。じゃあ、1億儲かりましたね。そうすると、その1億の中から、そのブローカーに何ほどかの利子も払って4000万円抜いたとしても、もともとの1000万の元本に対してどうですか？ 5000 万円の利益。5倍になったわけですよ、元本が。そりゃあ人はやりますよ。というわけで、そのブローカーからお金を借りて、で、当時はマーケットも未整備で、その借りる倍率がいくらなんて制限もありませんでしたから、貸す方もホイホイ、借りる方もホイホイ、そして株価が上がっていくにつれて、どちらもウィンウィンなわけですね。これがどんどんエスカレートして、そしてこのような大量の買いがマーケットに入ってくるもんだから、ますます株価が上がるという、まさにバブルですね。ですから、この大恐慌の時をね、思い返す時、このブローカーの存在、あるいはブローカーからお金を借りて、マーケットに投資するという、そういう行動、これへの反省っていうのはあっていいと思うんです、私は。つまり世界大恐慌のバブル崩壊の悲惨を見るならばですね、このそもそも人から金借りて、マーケットに参加する。もっと言えば、今それが信用取引という名前に変わってるわけですから、信用取引に対してですね、あまり迂闊なアプローチはしてはならない。世界大恐慌から読み取る教訓は一つはこれだと私は思うんですね。いつまでも上がり続けるマーケットなんかありません。そんな株価もありません。いつか弾けます。しかもほとんど予想できなかったんですよ、この1929年の段階でもね。予想できた人はほんの少数です。後に、ジョン・ F ・ケネディってアメリカの大統領になる人いますが、この人のお父さんでジョゼフ・ケネディという人います。このジョゼフ・ケネディはイギリス大使ですね。アメリカから見てイギリス大使を務めた政治家でもあるんですが、このマーケットで儲けた人でもあるんですよ。ですから、このジョゼフ・ケネディは20年代のマーケットを使って大儲けしましたが、この大恐慌についてはさっと全財産身を引きましたね。ここですよ。これですよ。そのジョセフ・ケネディの強さは。もちろんね、この時にジョセフ・ケネディがそのマーケットから資金を全部、引き上げることができたとか、あるいは下落が本格的になってきたなら、今度はそれに空売りかけてまた儲けたみたいな、そんな話もありますが、そして、そのジョゼフのね、ジョゼフ・ケネディのその行動については、マーケットの裏
の情報、つまりインサイダー情報を知ってたんじゃないかっていう、それは今でもささやかれますね。まあ、真相はもうわからないんですが、そういう感じで少数の人は、ケネディみたいに少数の人は、これはまずいと、もうバブルだと、いつか弾けると思ってマーケットから身を引きましたが、まあ、みんな浮かれまくったまま突入したんですね。バブルの時はそれがバブルとわからないんですよ。そして、きっかけはもう特にっていうわけでなく、ある日なんとなく下がったっていう、そこから始まったんですね。そしてその1日の間でかなり大きな値動きとなり、売りが売りを呼びました。そして翌日からどんどん下がっていった、こういうことです。ですからある日突然変わるわけなんですね。最初はみんなあれ?と思うだけなんだけど、そしてどんどん株価がね、2分の1になり、何分の1になりすると、どうですか?さっきのお金借りてやってた人たち、逆回転しますね、今度は。1000しかないのに5000の勝負してて、それが半分になったらどうですか?元本の1000が飛ぶだけじゃないですよね。しかも、これ、さっきからね、1000万あって5000万というふうに分かりやすく申しておりますが、5倍の倍率なわけないじゃないですか。もっと倍率かけてたんですよ。10倍とか、無制限だったんですから、20倍とか。そうすると、半値になっちゃったらもう終わりですよ。半値どころか1割下がったって。それまではいくらね、例えばそれまでのバブル崩壊までの相場はいくらある局面で調整が入って1割下がっても、待っとけばさっとまた上がってくれるというね、基本的に右肩上がりだったので、まあいいや、これもどうせまたこういう感じ。別な言葉で言えば、下落に慣れてなかったとも言えるでしょうね。人が、マーケット参加者がそもそも下落に、あ、いつかやっぱりちょっと待ってりゃ元値に戻るよとか、あ、2割の下落、すぐにならないんですよ。そのまま2割の下落が株価半値、株価3分の1に。マーケットには、どんなマーケットにでもです、いつもそのリスクが潜んでいるんです。というわけで、もう立ち行かなくなった人が、ニューヨークの証券取引所の前にいっぱい集まって、投資家たちですね、それが人の渦のようになった、こんな証言も残っていますよ。そして自分が最初に入れた元本ですね、それの何倍もの負債を抱えて、もうどうしようもないじゃないですか。そんな風になった投資家たちの哀れな末路もこの時多数報告されました。どう哀れだったかは言うに忍びずお話はいたしません。だから大恐慌起きる前はね、もう仕事辞めてでも株みたいな、どうせ儲かるよっていう、しかも仕事で儲かるよりも何倍のみたいな、そういう風潮があったんですね。そして仕事も辞めて株にのめり込んで、ね、朝から晩まで家でも株の話ばっかりで、そしてそんな父親がある日大恐慌に出会ってという、そういう父親の姿を、まあ、子供として見て、まあ、そういう子供が後にこういろんな当時の回想を書いたりもしていますね。さっきも言いましたけど、やはり投資においてレバレッジをかける、これは投資の大きな魅力であることは認めます。レバレッジをかける大きな魅力であることは認めますが、その危険性を教えて、端的に教えてくれるのが
大恐慌です。あの時いかに多くの投資家がもう自ら命を絶ったことでしょう。それまでいくら儲けたかは知りませんが、例えばね、割と有名な堀江貴文さんって言いますね、堀江門。あの人なんかはこのレバレッジを効かせてのし上がった人なので、つまり若い時お金がなくても1に対して、自分が持ってる1に対して5、10、それぐらいの倍率をかける事業なり投資なりを行って、それを次々成功させていった人なわけですから、レバレッジのない世界は恐怖、こんな言い方しますね。レバレッジのない世界は恐怖、つまり若者が、能力ある若者が上に上がれない社会。で、それはその通りですよ。けれどそれはホリエモンだから言えることであって、ね、みんながレバレッジかけて、勝てるわけでもないんですね。というより勝てるのほんの少数ですよ、レバレッジをかけて勝てるのは。しかも2、3度勝てても4回目か5回目でもう。というわけで大恐慌、今でもねアメリカ人にはあの記憶があるようで、やっぱりリーマンショックっていうのが2008年に今世紀ありましたが、あの時にもその世界大恐慌のことがよく語られていました。今もつまり100年は経ってないんですかね。でももう90年ぐらいになるんですか、に経って、今でもやっぱりまだ人々の脳裏を去らない、語り継がれているんでしょうね。しかもそれはどこでね、どこの国で投資やるにせよ、なんか非常に分かりやすい例を示してくれている歴史的な出来事。今この平成29年で日本にいながら投資している私たちも、この世界大恐慌から学ぶこと多い。そう思いますね。225回目の夢ラジオ。今回は1929年ニューヨークで起きた大恐慌、ザ・デプレッション、これを取り上げました。ご視聴ありがとうございました。